以上の生き地獄ってありますか？非正規小同時でも底辺セミリタイアできますか？ようこそ。このチャンネルでは非正規小同時でよそじの私、ゆでがえるが底辺セミリタイアを目標に奮闘する様子をお届けしています。セミリタイアやファイアに興味がある方、世間的に落ちぶれてしまった私、ゆでがえるが必死こいて這い上がる様子が気になる方は、もしよろしければ高評価やチャンネル登録なんかしていただけると本当に嬉しいです。何卒よろしくお願いします。さて、いい加減本題に入りましょうか。正直言っちゃうと私、ゆでがえるは長生きなんて一切したくありません。数年前まではある程度、順風満帆な人生を送ってたはずなのですが、個人事業が続けられなくなって、どんなに立て直そうとしてもダメどころか、次々と人災に襲われて、全然稼げなくなって、今じゃ騎士燃料持ちの非正規小同時中年です。はっきり言って、人生そのものが下落相場一直線なんですよね。未来に期待なんて、もうできそうにありません。騎士燃料持ちになった経緯に関しては、こちらの動画をご覧いただけると助かります。そもそも自分の寿命さえ把握できれば、ここまでお金に人生を振り回されずに済むのかもしれませんね。すでに決まってるタイムリミットに向かって資産を少しずつ取り崩したり、仕事だって少しずつ量を減らしてもメンタル的に平気でいられるでしょう。きっと。でも実際には自分の寿命なんてわからないし、親の寿命もわからない。いつまで小同時できるかもわからない中、時間経過とともに肉体的に、精神的に、経済的にじわじわ衰退するのを待つだけ。これ以上の生き地獄ってありますか？それなのに世間では、やれ減塩だの、禁煙、分煙だの、ノンアルコールだの、自転車のヘルメット着用の努力義務だの、むやみやたらに延命させたがりますよね。見せかけだけの寿命ばかり無駄に引き延ばして、健康寿命とか、経済寿命とか一切考慮しない現代社会がとにかく恨めしくてたまりません。仮に自分たちがお年寄りになった時、ちゃんと年金がもらえるなんて全員思ってないはずでしょう。年金制度なんてコロコロ変わるし、長年天引きさせられ続けた年金、最終的にどれだけ払い損になってるか、想像するだけで恐ろしいです。巷じゃいつの間にか、長生きリスク用だの、年金だけで暮らせないのは、もはや既成事実だの、そんな現実、到底受け入れられません。真に差制度だって、裏を返せば、年金は当てにできないから、自分たちで何とかしてね、的な意味合いの代物ですからね。自己責任論という名の、一種の責任逃れです。ずっともやもやした気分を抱えるうちに、ある動画と出会いました。産婦人科医、高尾美穂からのリアルボイスさんの動画です。一見、セミリタイアとは無関係かもしれませんが、潜在的な問題をいろいろと語ってくれてます。動画の内容をざっと振り返ると、長生きしたくない、老後、この先の生き方を恐れている、という、あまりに切実な悩みです。まずは介護問題から始まって、長生きするのが重荷だ、とか、子供に世話を見てもらえそうにない、核家族化や多様性の影響で、家族に期待できない、とか語ってますね。次は金銭問題で、老後のために2000万円貯めよう、とか、経済的な部分が大きい、年金に期待できない、とか、経済的な心配が老後、不安になる、とも語ってます。現時点でも年金額、スズメの涙ほどしかもらえませんもんね。さらに長生きリスクにも触れて、正直、ここまで長生きを希望しない、と
とか、そんなに長生きする予定じゃなかった。老人ホームでベッドの上で最後を迎えるのが幸せって感じられるのか。とか、今の高齢者を見ても不安。85歳を超えて90歳、100歳を超える。これくらい長生きできる時代に来ちゃってる高齢者の状態が幸せに見えない。なんて語ってます。最近じゃ、長生きリスクなんて言葉もよく聞きますし、ただ単に寿命が延びれば幸せだろうみたいな考えはもはや時代遅れもいいとこです。それで最終的な結論なんですが、社会の仕組みがもうちょっと安心感をもたらしてくれるものであってほしいといった上で、自分たちが命の終わりを決められるものではないので、自分自身できることを微力でも積み重ねていくって言葉で締めくくってます。どうしようもない問題なんでしょうけど、まともな解決策にはつながってないんですよね。本当に長生きリスクは根深い問題ですよ。きっと誰にだって解決なんかできません。さらに盛り上がってるのがコメント欄で、いろいろな意見が飛び交ってます。まずは無意味に長生きをやたら推進した国に対する文句ですね。高齢者向けの医療や福祉ばかり優先してきた国の責任です。人生100年時代を安心して最後まで生きれる国策は示されていません。といった感じですね。税金はバカすか取られる。年金は全然もらえない。まさに愚策としか言いようがありません。次に介護問題ですね。子供に迷惑をかけたくないです。とか。家族は見てくれるかもしれないが介護の苦労を見てると長生きすることは望みません。とか、家族に介護などの依存をしたくない人も当然いる。とか、一人娘がいますが、老後の面倒を見てもらうために授かったのではないと思っています。とか、介護の仕事って、ただでさえ離職率が高いじゃないですか。それだけ大変な苦行を押し付けられた家族も、他人に頼らざるを得なくなった本人も、両方とも不幸なんですよね。さらに、安楽死制度にも話が発展します。例えば、不謹慎かもしれませんが、私は安楽死制度の法制化を希望します。とか、安楽死制度があったら、安心して充実した人生が送れそうですね。とか、安楽死制度があればと私も何年も前から思ってます。そうすれば逆に生きることに一生懸命になれることもあるのかと。とか、安楽死が法制化されたら助かる人は多いと思います。自分もですが、といった感じで、確かに身体も不自由になって誰かのお世話になったり、年取ってまでお金の心配なんか抱えたくないですもんね。だからこそ、安楽死っていう一種の希望、選択肢も選ばせてほしいって話になりますよ。でもいろんな諸問題をとにかく先送りしたがるボンクラな現政府には到底期待できそうにありませんがね。あと、多少は現実的な話になるのかな。ピンピンコロリでいけないか。って話題も出てましたね。健康でポロリといけたら一番の幸せだと思います。とか、元気に自分のことができるうちに、ピンピンコロリを願っています。とか、子供たちの負担にならぬよう長生きはせずピンピンコロリといけるよう願っています。とかって具合に、車が運転できなくなったり、杖なしで歩けなくなったり、今までできてたことがだんだんとできなくなるのは本当に絶望的です。だからこそ、みんなピンピンコロリを目指してるんでしょうね。視聴者層から、おそらくお年寄りの女性によるコメントですが、やっぱり長生きイコールリスク、だって考えてるみたいですね。私、ゆでがえるは長生きなんかまっぴらごめんだと決め込んでる一方、親には長生きしてもらいたいとか思ってる。本当にわがままな人間なんです。最後までご視聴いただき、誠にありがとうございました。
もしご意見やご感想などございましたら、コメント欄に何か書き込んでやってください。なるべく早めに返信したいと思います。私、ゆでなエルおもしを応援してくださるなら高評価、チャンネル登録なんかもぜひよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただき、誠にありがとうございました。